韓国旅行といえば、グルメやエステ、買い物などを楽しみに行かれる女性も多いでしょう。かつて日本が韓国を統治していた時代を知る高齢者も減りつつあります。一方、インターネットで知る限り、若者の間に強い反日感情があると聞いています。そんな中、最近の韓国情勢から旅行に行くのが危ないのではないかという意見がありましたが、実際はどうなのかと不安に思いながら、友人と韓国旅行に行ってきました。若者に人気のネイロウ、ミョンドンという街には、スターバックスをはじめアメリカ発の流行ファッションが多く、並び、古くからある街並みには、観光客目当ての化粧品店が立ち並んでいますが、中国人富裕層をターゲットにしているのか、以前より商品の値段が軒並みに上がっているように感じました。ちなみに今はカタツムリや毒蛇のエキス入りのクリームが流行していますが、私にはピンとこない種類の生き物です。毒蛇が美容にいいのか、謎です。4年前に行った頃より、高層マンションの建設が進み、駅の隔てが少なくなった印象です。桜が満開に咲くマンションそばの道で、子供連れの親子が散歩するのを横目に歩きながら、韓国の高齢化の速度が日本より速く、日本よりも深刻なことを思い出しました。韓国民の半数近くが、公的年金、個人年金、退職年金、のいずれにも、未加入なことが、韓国の国民年金研究院から公表されていると聞きました。高齢者の貧困問題に、加えて少子化も急激に進み、子供たちの昔の日本以上の受験戦争が社会問題になっているそうです。そこに加えて、日韓の歴史的発言一つで、暴力事件にまで発展することがあるなど、日本以上にストレスするな環境下にあるのではないでしょうか。こんな時に迷路を歩きながら、のんきにショッピングに浮かれている場合ではないかもしれないと思いました。隣国の情勢は日本にも影響があることを決して忘れてはならないと感じた旅行でした。しかしながらエステ旅行は、まだ安全のようです。念のため。最後まで動画を視聴してくださり、ありがとうございました。当チャンネルでは、今後も、あらゆるニュースについて、動画を作成していきます。もしよろしければ、チャンネル登録のほど、よろしくお願いいたします。登録は、下の、チャンネル登録、ボタンを押してください。ありがとうございました。